ね。葉っぱを飾り付け、あらま、おしゃれ。最後に葉っぱをうん。ちょっとこけちゃった。あ、ソーセージは網の上に置いとこうか。じゃあ別にいらないじゃん。いらないね。パチパチいうのがいいね。うん。ソーセージじゃないよ。マシュマロ。うん。あったかいね。うん。マシュマロ、はい、できたかな。はい、もらいな。あ、いいじゃん、焼き色がうっすらついてて。はい、パクッパクッ。熱いよまだ。ゆっくり食べな。